いやだから丸くなるんですか？丸く。フライ返しだ。もういいんじゃない？もう無理。おお気持ちいい。え？こんばんは。ずらしていいんですか？好きにして。見たことある。あもうおい。それシャー。おあ。うまい。そうでしょ。甘くない？え？
おおあ、口。むちゃするな。あ綺麗、丸が綺麗。いや、それ切るっていう発想はないと思うよ。すごいな。すごい。おお。ケーキの上だから。おい。じゃあライブちゃんとできるもん。おお。ただ超うまそう。
うんああ消せば消せばおおこれね綺麗ねんだけど